Meshtabi. This program is brought to you by Babo and Green. Konkai no Meshtabi wa. Gachi de Mata Tabathai. Sapporo Miso Ramen 10 des. Let's get it started. 1. Minami Sanjo East 1. 1947. Daruma Ken. 1947年、富山出身の西山千治がたぬき小路2丁目、現在の南三条東1丁目あたりにだるま軒というラーメン屋台を開業。西山千治の東京で覚えた乾水を使った麺作りが定評を呼び、札幌で麺を作らせれば西山千治の右に出る者はいないと大盛況となりました。大盛況と言ってもコープじゃありませんよ。コープ1949年には店舗だるま軒を構え、週末には800人から1000人の客が押し寄せたそうな。1000人すっご。でもって富山のいとこを呼び寄せて1950年本格的な製麺に乗り出し、1953年には西山製麺を立ち上げ、その時顧客はすでに80件以上に上ったそうだ。当時その麺の美味しさが話題となり、麺はあちこちから注文が舞い込むようになって、西山製麺は有名になっていったんだそうだよ。1946. 1946年、このだるま軒より1年先に龍鳳を開業していた天津からの引き上げ者、松田勘七師匠もこれつわものでね、冬場寒い札幌においてもスープが冷めないようにラードを浮かべるスタイルを編み出したのが勘七師匠。へえ、そんな昔っからあったのね、あのラード。けど注意のやつ。他の地方へ行くとやたらラーメンがぬるく感じるのは勘七師匠のせいだったのね。せいって。ある晩、勘七師匠は鍋の火を消し忘れ、やっちまったなぁと翌日すっかり煮詰まったスープでラーメンを作ってみたところ、その力強い味わいが意外にもお客に大好評という偶然からスープは徐々に濃厚味になっていったそうなんだよ。結構棚ぼたあるね。また隣の屋台でうどんを出していた大宮森戸にラーメンの屋台を勧め、ラーメンの調理を教えたのが勘七師匠。大宮森戸ってあの三平の？そうさ。勘七師匠は札幌ラーメン史に欠かせない存在なのさ。龍鳳は残念ながら2008年に閉店してしまいましたね。へえ、結構最近まであったんだね。2008年を最近って言うようになったらあんたもまあまあだね。2. Minami Ichi Nishi 3. 1948. Ajino Sanpei. 戦前戦中は満州鉄道の機関士だったという大宮森戸が1948年札幌でつぶ貝うどんの屋台を開店。1950年昭和25年に屋台営業で稼いだ資金をもとに龍鳳の勘七師匠に教わったラーメンに試行錯誤を重ね、南七条西三丁目に開業したのが味の三平。南七条西さん言うたらラットのとこらへんじゃない？そうだね。三平さんって最初すすきのだったんだね。だね。1955年に味噌味麺を開発し、最初は催事のみで提供してたみたい。それが好評だったので1963年正式にメニューになったそうだよ。それが札幌味噌ラーメンの始まりってわけね。当時はストレート麺が当たり前の時代に西山製麺二人三脚で縮れ麺を生み出したんだそうだよ。何かと縮れるわね、北海道。こうして生まれた味噌ラーメンも大宮師匠はその製法を惜しげもなく独占することなく公開したため、他のラーメン店も味噌ラーメンをメニューに加えるようになり、現在の札幌ラーメンの発展につながったようだよ。太っ腹だね、大宮師匠。当時札幌では湯を沸かす大釜も薪の時代、機関士だった大宮師匠は火力のある石炭を使って茹で時間を短縮したり、麺が茹で上がるまで手持ち無沙汰なので、その間フライパンで野菜でも炒めちゃおっかなと、玉ねぎもやしキャベツなどを炒めてのせる定番スタイルを編み出したんだって。めちゃめちゃ編み出しまんだね、大宮師匠。もやしは戦後高価であった玉ねぎの代用品なんですって。これ燕三条ちゃっちゃ系の逆バージョンだね。ほんとだ。高価なネギの代用品で定番になったんだよね、燕三条の玉ねぎトッピングは。ラーメンにひき肉を入れたのも、ニンニクを使い出したのも、ラーメンライスを始めたのも、シューマイをウスターソースで食べさせたのも師匠なんだって。いろんなことを始めてはる。大宮森戸恐るべし。 3.
Minami Juichijo Nishi 1. 1964. Sumi Rei. 1964年、純連と書いてすみれと読む。すみれが開業。純連すみれ系のゴッドマザーこと村中明子さんが札幌の中の島にラーメン屋を開いた。なんと驚いたことに読み方がむずいのは店名だけじゃなく師匠の名前もだったんさ。明子と書いて明子と読むんだぜ。そうなの？珍しいね。そういうの流行ってたのかな？様々なスパイスの効いた濃厚スープにコシの強い麺を合わせ、表面を熱々のラードで覆ったラーメンは当時ある意味、異端とも言えるパンチの効いた一杯だったそうですよ。そうよね。すごいパンチよね。それで人気になったのかな？1982年7月、体調崩して惜しまれながらも閉店してしまうんだけどもね。そうなの？でも翌年、南十一条西一でゴッドマザー明子師匠が復活。この時に店名をすみれから純連に変えたんだって。すみれって読ませるはずが、ほとんどの客が純連純連って読んじゃうもんだから、じゃあ純連にしちゃえみたいな感じでね。この純連がとんでもない札幌味噌ラーメンの源流になっていくわけね。だ。1987. 1987年、明子師匠からののれんを引き継ぎ、長男村中則義さんにより南区住川に純連が移転開業。その後、現在の平岸に移転し、今でも大行列の札幌味噌ラーメンの代名詞的存在だね。おじさんも初めて明子師匠系のラーメンを食べたのがここ純連。1990年代後半ぐらいかな。麺に感動してね。アルデンテやって思えばこれが森住麺との馴れ初めだね。馴れ初めって初めて体験した歯ごたえのあるコシの強い森住麺にハマって定期的に食べてたよね。確かに純連の麺は最強かもね。てか私も森住麺大好きだろう。未だにたまに行くよ純連は。だけど5ミリラードはさすがにきついな。おじさんかなりのラーダーなんですけどね。ミリ単位でラード注文できたらいいのにね。それいいね。今日は2ミリで。で、ここ9時間。4. Nakanoshima. 1989. Sumi Rei. 明子師匠の三男信義さんが兄の純連で修行後に立ち上げたのがここすみれ。横浜ラーメン博物館に出店したのを機に全国区へとその名を轟次郎。懐かしい轟次郎。びっくり日本新記録ね。横浜ラーメン博物館の出店は明子師匠以外親戚全員反対だったらしいんだよね。おじさんは賛成したんだけどさ。いや、アートは関係ない。完全なる部外者。高級ホテルやドイツの和食レストランなどで存分に腕を振るった和食の料理人であった信義師匠は純連のラーメンに独自のアレンジを加え、似てるけど微妙に違う独自のラーメンを開発。こちらが人気を博していきます。今となっては確かめようがないんだけど、今回久々にすみれ食べてなんとなく別なものになってた気がしたよね。時代の流れで進化したのかな。純炭系の代名詞5ミリラードは健在だったけど、味はね、ドパンチ系じゃなくてなんか優しい味になってた気がする。麺も衝撃の西山麺へチェンジってことだったのでね、どんな麺なのかを確かめたくて、私は今17歳。もしかして南沙織？どいどいひ。純炭系は森住製麺さんとセットかと思ってたよね。びっくりよね。西山製麺特製33丸麺ってやつね。これはこれで美味しかったぜ。ちょっと細くなったのかな。そうかな。体重は変わらないんだけどね。ごめんじゃねえわ。5. Suzuki no. 1999. Keyaki. 1999年世界滅亡なのかと思いきや、なんと欅という味噌ラーメン専門店がすすきのにオープン。開業からすぐさま行列をなし、瞬く間に有名繁盛店の仲間入りを果たしたのも記憶に新しいですね。すっごい行列だったわよね。今思えば純炭系ではない貴重な繁盛店よね。そうなのさ。突如として現れたこの欅さん、実はすすきのでは欅以前から有名な1983年開業の和食店わびさびの店主ニトリさんのお店。わびさび時代、客にめちゃめちゃ味噌ラーメンはどこが美味しい
と聞かれまくったのがきっかけとなり、味噌ラーメンの発想が出てきたみたいだね。そっか、確かに違う町行ったら聞くわね。美味しいラーメン屋さん。出張観光族にとって欲しい情報はラーメンとキャバクラだよね。まあそうね。それで味噌ラーメン専門店をやったってわけね。でも20年以上経った今でも行列ってのがすごい。しかもすすきので午前10時半オープンなのに開店から行列ってすごくない？びっくりだよね。すすきのだからさすがに昼間はそんなに混んでないんでないのって思ったよね。ねえ、常に行列。おばちゃんに聞いたら、やっぱり夕方3時から4時ぐらいに行列が途切れることがたまにあるって言ってた。冬の北海道で外並びってきつくなくないですか？きつい。だけどやっぱり名店で食べたいもんね。なんとこちらのニトリ師匠、お値段以上ニトリのお兄さんなのよね。やっぱり儲ける才能って先天的なものなのかな。うちの家系はみんなサラリーメンだもんな。6. Misono. 2000. Saimi. 店主の奥正彦師匠が札幌の名店すみれの味に感動し、すみれで約7年間修行し、この味噌ので麺屋さえみを創業しました。初めてサイミで味噌を食べた時のことを鮮明に覚えてますね。ラーメンが目の前に運ばれてきて、あんなにいい香りがしたことって経験なかったから、すんごい食欲をそそるいい匂いがふわっとね。あ、この人天才だと直感的に思ったよね。さえみは一口目ははてなってタイプ。はいはい。食べてるうちにじわじわと美味しさを感じてきて、食べ終わる頃には幸せのひとときが終わっちゃうって思うの。そうだね。刹那系ってやつですね。食べ終わってしまうことが切なくなる系ってことね。はい。名料理は刹那系が多いですよね。飯旅ーズは刹那系大好きなんです。ふむふむ。そしてシャッキリもやしと野菜の香ばしい香り、これだよね。これ最近の札幌味噌にはこの感じがないんだよね。やっぱうまいぜこれが。最近はさゆみさんのお弟子さんのお店も結構あるよね。北見にまで。一通り食べてるけどね、やはり師匠が偉大だね。清宮くん頑張ってね。応援してる。そういう比喩。7. Manami Juyuichijo Nishi 1. 2000. Okami Soup. 2000年開業の狼スープさん。こちらもまたまた純粋系。単身で札幌に移り、24歳の時に狼スープを開業。横浜のラー博ですみれの村中師匠と出会ってラーメンの世界へのめり込んだみたいですよ。それで札幌に。でも純粋系とは思えない優しめの味よね。私が好きな数少ない味噌ラーメンの一つです。確かね、中島公園界隈のもうちょい今の場所の西の方だったと思うんだけど、屋台だったんだよね。結構気に入って何回か食べに行ったんだけど、ある日突然姿を消しちゃっててね。あらま。あれ、なくなっちゃったと思ったら、知らぬ間に立派なお店構えててね、すっかり有名になっててびっくりだで。2006年にはなんと食べログ日本一にもなったんだね。すごい。しかし面白い人生を生きてらっしゃる師匠ですね、わしみ師匠。なんとってプロボクサーでもありタイランキング1位ですからね。プロボクサー？タイランキング1位？すげえかっちょええですね。若者よ、狼になれ。地平道を吐いて狼になれ。檻の中でブーブー言っている豚になるなってね。かっちょええ。なんか響くわね。何それ？落合信彦っていうジャーナリストの狼たちへの伝言というコラムさ。こっから引用したそうなんだよ、狼スープっていう屋号。いい名前だよね。狼スープでプロボクサーって超ワイルドだけど、ラーメンは優しいよね。そうそう、ラーメンのお味は赤ずきんちゃんなのさ。8. Minami Yojo Nishi 16. 2006. Ramen Iori. 2006年開業のいおりさん。なんとこれまた純粋系 OB のお店。調理場から聞こえてくる音で分かったよね。お、こりゃうまいぞって一人なのに小声でつぶやいてみた。高温で中華鍋を煽る美味しい音、シャッキリもやしの予感。このシャッキリもやしのお店がなかなかないんだよね。
サイミーハチノキ、そしてここイオリで共通に感じるテイストだと思いますよ。あ、三つ葉もかな。あ、千歳のイオリとね。ふむふむ。もやしのシャッキリ感が全然違いますね。久々に美味しいと思わせてくれた味噌ラーメン。2006年にここ札幌のイオリを軌道に乗せ、2010年に千歳に出したみたいなんだよね。これはかなり上位の味噌ですよ。おじさんのラー壁的には札幌の三大味噌ラーメンです。ラー壁？性壁、食壁、ラー壁。9. Kitaniju Ichi Joe Higish 16. 2008. Wabi Suke. 2008年開業、東区にあるわびすけさん。こちらは鶏白湯煮干し醤油のお店。つけ麺も有名なのかしらね。鶏白湯煮干し醤油が好きでね、定期的に訪れているこのお店。出た、私の知らない抜けがけ店。このお店はおじさんが好きなこと全部やってくれてるんです。全部と言いますと、まさかのマヨ？まさかマヨはないっしょ。鶏白湯でしょ、濃厚魚介でしょ、隠れ柚子、自家製麺は太いパッツン系なんだけど、自家製麺は太いパッツン系なんだけど、何パッツン系って？ストレート低加水博多っぽいイメージ。太い博多麺みたいなこと？まあそんな感じかな。で、鶏白湯煮干し醤油しか食べたことなかったわびさんなんだけど、今回味噌ラーメン特集っていうことで必死に市内の巨匠たちの味噌を食べ漁ってたのさ。そんな中でキラリンと光ったのがわびさんの味噌ってわけ。醤油同様後から柚子が効いててうまかったね。後半の柚子美味しいよね。あれ助かる。おじさん的にはオーソドックスな札幌味噌は卒業気味なので、ここの味噌が一番ハマった味噌ラーメンですね。すごいずるい。10. Manami Nana Joe Nishi 9. 2009. Ebi Soba Ichigen. 2009年、また新星が現れます。すすきのの外れの五条軒、信玄といった名店がひしめくゾーン、エビそば一元は現れました。札幌のラーメン界に久々のインパクトだったんじゃないですかね。エビ吉の私にもとんでもなく魅惑的な一杯でございます。北海道の甘エビラーメンじゃ、そりゃ観光の皆さんも食べたいですわね。勢いすごすぎて東京にもあるし、世界の一元になっちゃいました。海外の方が国内より店舗数が多いですからね。台湾に2店舗、香港に5店舗。チェーン店イメージ強くなっちゃって名店扱いされなくなっちゃったもんね。間違いなく素晴らしいラーメンなんですけど、今じゃ猫も杓子もエビラーメンになっちゃってね。そうだね、味噌、塩、醤油、エビみたいなラーメンの味の一種みたいなところまで来ちゃってるよね。まあ味噌ラーメンもそうやって普及してきたんだからいいってことなのよね、多分。あ、そうか、そうだよね。味噌ラーメンの三平、エビラーメンの一元。次は何が来るのかしら。三平を、純粋系を、一元を超えるような味噌ラーメン、何が出るやら楽しみね。当たりはでかいよ、札幌味噌ラーメン。ラーメンよ、大使追いだけ。わお、ビッグフライ大谷さん。イエーイ。Kaino Meshitabi wa Gachi de Mata Tabathai. 2022. Shamohanki Den Dor Ili Special Des. Otanoshimini. See you soon. これラーメンの麺作るのに乾水っていうのを使うんですけど、これ魚介系のスープと相性が悪くてね、時折アンモニア臭が出ちゃうんですよね。多分薄い味のスープは特にね。はいはい、出ますね。東京のエビそばの有名店があってね、東京まで食べに行ったんだよ、わざわざ。もうね、このラーメンはね、丼が目の前に来た瞬間にツーンってこう無理だ、無理です、ごめんなさい。と思って、そんなに、怖い。アンモニアがきつくてね、乾水ってほら茹でてるお湯をまめに取り替えないと、どんどんアンモニア臭出しちゃうから、でもうとんでもない臭くって、もう出てきた。いや、もう一口食べてやっぱりダメだと思って出てきたね。いや、もちろんそんなラーメンを出すわけないんだけども、要するに
本店は10席ぐらい多分小さい規模でやってるんだと思うんだよね。で、それで人気になって、はいはい。オファーがあって、大箱店を出したわけさ。なるほど。いやなんかかわいそうだな、なんとなくわかるからさ、これ多分大箱だからダメなんだよな、これな、と思って。そうだよね。やっぱりね、何ヶ月か後にね、ラーメンの店に変わる。これも言ったらバレちゃうな。ピーだ。なくなってた。そっか。だからこの札幌のエビそばは、もう森泉さんが頑張ったのか、まあ豚骨だったから良かったのか、まあ、とにかく完璧に匂いを封じ込めてたよね。他のエビラーメンは多かれ少なかれちょっとやっぱり匂うもんね。そうだね。あと優しい味のラーメン屋さんもね。そうだね。このスープすっげえうまいんだけどアンモニーがっていう店はね結構ある。衝撃はおじさん大好きな某有名ラーメン店の塩ですよ。はいはい。一番好きだった塩ラーメンなのに、ある日突然麺が変わっちゃってて、その麺がめちゃめちゃアントニーだったんだよね。アンモニーがあれなんでだろうね。あんなに美味しかったのになんで変えちゃった？教えて。たまたまなのかな。嗅げば若干あるっていうレベルじゃないんだよね。辛い。ショックで3日間寝込んだよね。皆さんは感じたことありませんか？ありませんか？アントニーが見え隠れするんでこんにちは、アントニーですってたまに出てきます。ラーメンは難しいよね。だから